んこんばんは。いつも福原のぞむの日本一周の旅ご覧いただきありがとうございます。なんとね、今日2本目の動画、ちょうどね、今本当に今日曜日のこの今この時間帯に撮ってます。これから多分1時間後ぐらいにアップすると思うんですが、こういう風に、福原のぞむ日本一周の旅を始めて、去年の10月の19日に北海道に渡って、そこから現在に至りますが、いろんなねメッセージをいただくんですよね。歌を歌ってるんですか、歌ってないんですかとかね、歌えてますかとか、いただくんですけど、まあ最近ね、なかなか、最近というか、まあどこでもね、歌を、まあ歌を歌ってこうお仕事をするっていうね、まあなかなかこう旅の中で、まあ全ての場所でそれをやるっていうことは、僕なんかはねまだまだ難しいので、まあご心配を、かけてしまってる皆さん、まずすいません。ただですね、福原のぞむこうして元気に、決して、音楽をやめたとかね、そういうことで一切なくて、やっぱりこの日本一周の旅を通じていろんな人とこうやって直接ね、出会って、僕をまず知ってもらいたいっていう、まあその思いと、あとはこの日本一周の旅っていうのは、まあ自分のこう過去を振り返って挑戦してきたことで、こういつ振り返っても、過去を振り返ってもこれはやったなっていうね、こう何かあるかって言われたら、まあこの30歳かかるのもね、なかなか、まあこれっていうものはあまりなくて、自分的にですけどね。で、まあ、この日本一周の旅、やっぱ人との出会いとか、そしていろんな景色を見たり、日本に生まれて日本で育ったけど、まあ日本のじゃ あのいろんなことをたくさん知ってるかって言ったらそうでもなくて、だからまあいろんな土地に行って、そしてやっぱ土地によってね、その人柄だったりとか、まあ習慣というか、まあこう歴史っていうのがやっぱそれぞれ違って、すごく勉強にもなるし、まあ自分の経験にもなるし、そしてこのまあその日暮らしですよね、もうキャンピングカーで、全国回ってっていうことで、まあいろんなお仕事をしたりとかしてしながら、まあ心配してくれてる皆さんのためにね、まあ、まだ出してない曲をちょっとだけ、この後聴いていただけたらなと思います。ただ、まあ、曲のタイトルがねまだちゃんと決まってないんですよ、ね、また変わるかもしれないんですけど、とりあえず今、夏の風に揺られながらっていう、全然季節感全然ゼロなんですけど、まあ自分自身の経験を書きました。だからあんまりね共感してもらえるかは分からないんですけど、まあでもまず歌は自分のために歌ってるし、僕は歌がないと自分を保てないっていうところで、音楽がないとね、なのでやっぱり音楽って、まあ歌うことっていうのは僕の中ではすごく大きなことで、大きな部分です。で、まあ、そんなね歌をたくさんもちろん歌いたいし、まあいろんなところでね、いろんな人に聴いてもらいたいし、でたくさん曲を作っていきたいし、でまあでもね、この日本一周の旅っていうのは経験、すごくいい経験になると思ってて、まあこの経験っていうのが、やっぱりこの経験っていうのが絶対歌につながってくるって思ってるし、信じてます。でやっぱり経験したことじゃないと歌えないし、歌えないと思ってるんですよね。まあなんか偉そうなこと言って申し訳ないんですけど、まあ経験し、もう本当に経験だと思ってます。いろんなことね、でいろんなことを経験して、それがやっぱ歌に出てくるし、その人のその人生経験っていうのがやっぱりこう人に伝わっていくと思うし、そういうところを大切にしたいし、だからね、まあ30歳生涯歌を歌っていたいし、歌っていくって決めているし、全然無名で、まだまだ、知らない人の方がはるかに多くて、でも、ちょっとずつ自分で動き出しながら、まあね、自分のことを知ってもらえたらいいなというふうに思ってるし、まあ今年1年ね、まだ始まったばっかりですけど、本当にたくさんの出会いがあると思うし、たくさんの辛い経験があると思うし、楽しいこともいっぱいあると思うし、でもどんなことも絶対一つも無駄なことはないと思って、今自分がいる道っていうのは絶対正しいし、まあそれを信じて、ちょっとずつでもこう前にね、進んでいけたらいいなと
というふうに思ってます。まあ結果ね、まあ音楽のためにでもあるし、自分の人生の経験のためでもあるし、でもそれは全部結局音楽につながるんだっていうね、まあ、結果的にそういう話ですでした。はい、ということで、まあなかなかね、歌を届けられる、この動画でね音楽を届けられるってことはなかなか少なくはなってるんですけど、食べてばっかりですいません。そして食レポが下手くそですいません。でもね、まあこれも経験としてね、まあ前向きに、どんどん良くなっていく、なっていきたいと思ってますので、今後とも応援、そして、長く、見守っていただけたらいいなと思います。はい、ということで、じゃあちょっと長くなりましたら聞いていただきたいと思います。拙いピアノの演奏ですけど、まあ、弾き語りをしながら撮った曲です。夏の風に揺られながら。Back to the future. 新たなその記憶の中へ。 Back to the future.